皆さんこんにちは。中学入試の第3回ということで、今日はアドミッションポリシーについてということでお話をいたします。そもそもアドミッションポリシーとは何ぞやということですが、教育理念をもとにしてどのような学生像を学校が求めているかっていうのを、アドミッションポリシーっていうんですね。で、そのアドミッションポリシーの話をする前に大切なものがこれなんです。マルチプルインテリジェンス、これ8つの知性っていうんですが、ハーバード大学のハワード・ガーナーという方が提唱したんですね。人間には8つの知性があるんですよ。その組み合わせによってそれぞれの人格が作られているんです。個性ですね、っていうことなんです。運動すること、あるいは人間関係のこと、それから、言語を中心とした活動のこと、理数的なこと、自然環境的なこと、人間そのものはというようなこと、芸術的なこと、そして音楽的なこと、このようなことに対して自分がどんな特性を持っているのかなという組み合わせ、8つの知性がどう組み合わさるかということを提唱しているわけです。で、このような考え方をもとにして本校では多様な個性の生徒に入学してきてほしい、そのために多様な入試をしようということです。もちろん入ってきた生徒たちは多様な個性を持っていることは分かっています。ですが、あえて入試の段階からその個性をどう発揮できますかということ、どの分野で発揮しますかということを問うわけです。大切なことは、そういった個性に自分で自己肯定感ができるかどうかということです。つまりそれを強みにすることができるかということですね。自己肯定できるということは、次の段階で他者肯定ができるということで大切になってまいります。少し長い文章で言えば、勉強の習慣だけでなく何かを一生懸命努力する習慣が身についている生徒、そして多様性にあふれた学校を我々は目指しているということになります。では具体的にはどんな入試があるのか。まず2科入試、基礎国語、基礎英語というのがあります。これはですね、基礎的なことを飽きずに繰り返し繰り返し勉強していくことができる、そういう力を身につけているということです。例えば漢字が、例えば計算が、失点することなくちゃんと点数が取れるように努力してきた力があるということですね。得意理科入試、これは先ほどの算数、基礎算数、そして基礎国語だけではなく、もう一つ英語も選択肢に入ります。この3つのうち1つを選んでいいわけなんですが、そうだ、私は英語で挑戦したいなという、そういうチャレンジできる生徒もここで求めています。小学生入試、これは基礎国語、基礎算数よりもレベルが上がっています。その分長い文章を読まなくてはいけない、あるいは難易度の高い算数の文章だよとかなくてはいけないということになると、そのために日々そういった挑戦をしてきている生徒です。そういった生徒に来てほしいということです。適性検査型入試、本校では都立富士、この学校に対応した適性検査型入試を行っています。1、2、3型になるわけですが、適性検査型入試というのは、そもそも多教科総合的な力が必要になります。また文章や図、グラフなどから読み取る力、そして読み取るだけではなくてそれを表現する力というふうになります。ですから単純な2教科という力ではない、何かを覚えてきたという知識だけの
力ではない、そういうものを発揮することができる、そういった政党を求めているということです。続いて、自己プレゼンテーション入試、まあ、昨年度までですと AO 入試と言っておりました。作文、それから自分が一生懸命努力してきたもの、それに対して、自分でプレゼンをするということですね。そして面接試験があるということです。これは勉強だけでなくていい、何か習い事とか、あるいは何かのチームに入っていたということで一生懸命努力してきたものがあるんであれば、それをプレゼンしようということです。何かを一生懸命やってきている生徒は一つ一つ壁を越えて確実に成長していくという経験を踏んでいる生徒ですから、それもその力が勉強に振り返れば学力も伸ばすことができると私たちは信じているわけです。最後です。新設入試で、まあ、この名前はまだ仮の名前ですが、自由研究 SDGs 入試です。今年はコロナの影響がありまして、夏休みの自由研究というわけにはいかないかもしれませんが、小学生の皆さんが探究心旺盛に自由研究をする、その自由研究をただ学校で提出して終わるのではなくて、さらに SDGs、これは、国連からですね、2030年を目標にして持続可能な開発目標ということで、まあ、歌っているわけですけれども、ここに結びつけて自由研究をさらに広めて、さらに深めて、それを私たちに教えてほしい、そしてディスカッションしたい、そんなような入試をしようというふうに考えているわけです。まあ、以上の一つ一つの入試にそれぞれの思いがあり、学校全体としては多様性にあふれた学校になってほしいな、その中でみんなが伸び伸び刺激し合いながら育ってほしいなと願っているわけです。さて、次回ですね、中学入試、第4回としまして、中高一貫のイノベーションコース6カ年教育についてお話をいたします。それでは今日はここまでです。先ほど間違いがありましたので訂正いたします。二科入試のところで基礎国語と基礎英語と申し上げてしまいました。正しくは基礎国語と基礎算数です。申し訳ありませんでした。訂正いたします。